ブリーズライトはプラスチックバーの反発力で鼻の通りを良くするものでありますので、鼻の通りが狭くていびきかいてる人には効果的である可能性が高いです。しかし、いびきの原因が喉にある場合は、ブリーズライトでは改善できません。ブリーズライトでいびき変わらなかったという方は、喉の奥を見てみてください。口を大きく開けた時に見えづらくないですか？これは下の付け根や軟口蓋が奥に落ち込んでいる証拠になります。気道が狭くなり、空気の通り道が塞がれることによっていびきの原因となります。口を開けた時に喉の奥が見えづらいと思ったら、ここに原因があります。いびきを放置すると睡眠時無呼吸症候群という怖い病気になるかもしれませんので、ただのいびきだなと放置せずに早めに受診をしましょう。